おお、久しぶりやな。ね、今パンクしていたロードバイクのタイヤの修理をしているんですが、なかなかめんどくさいですね。まあとりあえずこれをタイヤをパンク修理して乗れるようにはしとかないといけないなっていうので、久しぶりの晴れなので、まあテントを干したりしながらやっています。グッタ。ここの前輪の方のパンクが結構すごいので、もうこのチューブ自体もほぼ変えてなかったので、チューブを後輪の方も両方変えることにしました。初めてチューブ交換なのでうまくできるかどうか不安ですが、もしもうまくできなかったら、まあプロにやってもらうという保険があるので、ちょっと自分でやってみたいと思います。無事に1本目完了。うん。次。お、やった。意外と2本目は簡単にできました。グッド。じゃーん。無事に両輪のチューブ交換終わりました。やった。だいたい40分ぐらいで交換終わったんで、ちょっと今から試し走ってみたいと思います。じゃーん。今週のおやつ、伊能コーヒーのコーヒーとトリコパンの安定の組み合わせですね。めっちゃ美味しいぞ。今回はこのスタイルでちょっと試運転
してみたいと思います。 GO。 意外とやっぱチューブを変えるだけで、まあそんなに走り心地とかが分かるほど自転車にコミットして乗ってはいないんですが、なんか爽快感がありますよね。いい感じいい感じ、いい感じいい感じ。今はサドルにスモールリグのマジックアームをつけてこっちの前方の方を撮ってるんですけど、これやっぱりこの自転車の振動でクランプがどんどん緩んできて途中で倒れたり、まあ、最悪の場合落ちて後輪に挟まったりしたら落車する恐れがあるんでちょっと怖いなと思ってるんですが、一応他にもいろいろこの場所でつけるんだったらちゃんと落ちないようなクランプが緩まないような形でつけないと危ないよなっていうのと、あとはいろいろ他にもマウントがあるんで、ちょっと次回とかは明日にでもできればいいんですけど、次回とかはどのマウントでつけて、まあ、自転車動画撮ればいいかをちょっと比較してみたいなとかと思っているんで、あ、ほらほら言ってる間にこうやって落ちたな。ちょっと比較してみたいんでやってみたいと思います。グッド。じゃん、今週のアマゾン、じゃーん、本ですね。お、届きました届きました。じゃん、今週のアマゾンは本ですね。コンピューターはなぜ動くのかとプログラムはなぜ動くのかの第3番ですね。これはちょっと中古品でいいやつがあったので中古品を買わせてもらいました。コンピューターはなぜ動くのか、こっちは新品のやつですね。なんでこれ買ったかっていうと、やっぱ今の時代は少し前のネットで話題になったなぜ1バイトは8ビットなのかというので話題になって、2進法の話とか、それで2進法でまあプログラムというかコンピューターは情報を送っているっていうので、これが実際どういうふうに送っているのかっていうのをちょっと知りたいなと思って、これを2つを詳しい人に聞いたらこの2つの本がいいというのを聞いたので、基本知識としてちょっと知りたいなと思って今週のアマゾンで買ってみました。まあ、この中で全部が理解できるとは思わないんですが、やっぱあ、こういうふうになってるんだ、日頃自分たちが身近に使っているプログラムとかコンピューターとかはこういうふうに動いてるんだっていう外観でも知れたらいいなっていうので今回は買ってみました。イエイ、グッド。今週のアマゾンでした。グッド。じゃーん、今週の工作、今週の工作はこの斧の刃を研ぐために革砥を作っていきたいと思います。ここで下準備は完成みたいな感じで、これに革を貼って革砥用のクレイを塗って油塗ってやるって感じです。
まあ、ちょっと割りみたいなささくれを少しヤスリでやったらいい感じかな。打ったじゃん。先日切った角材を少しヤスリをかけて、まあ、ちょっとオイルを塗った感じですね。まあこれだけでもなかなかまな板とかにも使えそうな感じでいいんですが、これにスウェードの方の皮を貼って、まあボンドとかでこっちに貼って皮とにしていきたいと思います。グッド。じゃーん。それでバークリーバーのコンバウンドを皮糖につけていきたいと思います。グッド。それでちょっと若干オイルを塗って滑りを良くしてやろうかなと思います。じゃーん。一応研いでみたんですけど、まあなかなか研ぐ技術がまだそれなりなので難しいんですが、一応研いだのでもう一回畑に行ってちょっと木の根っことかをどうにかしてみようと思います。グッド。よし、簡易的な休憩所ができたのでちょっと耕していきたいと思います。その前に今せっかく斧を研いだ斧でちょっとやってみますか。だいぶ以前より良くはなってるんですけど、なかなか厳しいですね。でけえ。これもかなり根深いんで、これもまた今度かな。まずは耕運機でここら辺の畑をまずは使えるようにした方がいいっていう判断をしたので、こいつは後々やっていきたいと思います。グッド。天気はいいのはいいけど疲れるな。じゃーん。こっちはまだ笹とかが結構あって、まだ畑にできる状態じゃないので、まあ一回あっちで少し植えていって、こっちはまあ少しもう少し時間かけてやっていこうかなと思っています。やっぱ一気にガッとある程度のところまでやらないとしばらくまた放置してしまうんで、ちょっとリラックスしつつどんどん進めていきたいと思います。グッド。
じゃーん、今週のお花。じゃーん、今あの斧での研ぐのがあまりうまくいかなかったので、試しにこのオピネルのホールディングナイフを研いでみたんですが、今びっくりするぐらい研げてビビってますね。やっぱ研げる、かなり研げるんだけど、やっぱこの刃の形状が斧とこういうナイフとで全然違うので、やっぱ研ぎ方が難しくて自分がまだ慣れてないっていうところがあるのかもしれないですね。ちょっとこの研ぐっていうのは今後の課題にしていきたいと思います。今ただこのナイフがめちゃくちゃ切れるようになったんで、ちょっと怪我しないように注意が必要になってきますね。グッド。